ニュースマグビです。新型コロナで入院していた石田純一さんが退院2日後に散歩に出かけていました。目撃者によると、石田さんは肩で息をしていて苦しそうに走ったり歩いたりしていました。時折マスクを外して豪快にくしゃみをする時もあって、正直心配になりましたねとのこと。石田さんはイエローとオレンジの蛍光色のスポーツウェアを着て、上着はトレードマークのプロデューサー巻きという姿で、時折キョロキョロ周囲を気にしている様子だったそうです。ニュースマグビ